今日、宝達清水町の今浜海水浴場では浜開きの神事が営まれ、関係者が今シーズンのにぎわいと安全を祈願しました。昨シーズンは去年5月に珠洲で震度6強を観測した地震や千里浜渚ドライブウェイでの通行規制が多かったことなどから、入り込み客は過去最も少ないおよそ2万7000人に。地元の浜茶屋は今年こそはと期待していましたが、もう平日なんでほとんど車いませんよ。感覚的にはもう10分の1ぐらい。浜茶屋を営む西直春さんによりますと、能登半島地震の影響で訪れる人は大幅に減少、海水浴シーズン中も3分の1以下になる見込みだと話します。こうした中、西さんの店ではある対策が。インスタ映え用のどこでもドアです。ピンクのどこでも。元日の震災後、自作のどこでもドアを設置。若い世代を中心にインスタ映えを求めて訪れる人が増えているといいます。さらにビーチをもうピンクにしようかなといろいろ考えてます。集客につながればといろいろ試行錯誤しています。今年はこれでインスタ映え間違いないです。元気しますよ。頑張ります。今浜海水浴場は来週16日に開設されます。今年県内で開設される海水浴場はこちらの11カ所です。奥能登西二町では能登町の五色ヶ浜だけが開設される予定で、去年まで開かれていたその他の海水浴場は能登半島地震による施設の損壊や地盤の隆起の影響で開設ができませんでした。海水浴場が開設されない場合は監視員がおらず、救護室なども整備されていないため、七尾海上保安部ではこうした場所では海水浴を控えてほしいと注意を呼びかけています。